そうね、なんて声かけたらいいかね。どうも聖女さん、どうもはねえよな。おお、いたいた。どうも聖女さん。あら、あなたは先ほどの。おう、やっぱりね、怒らせなければ可愛いじゃねえか。何か近くで見ると本当にお綺麗ですね。そんな、初めて見た時から素敵な女性だなと。はあ。聖司さん、好みのタイプは、こうがっしりしたたくましい男なんかはどうですかね。何かご用があっていらっしゃったのでは。いや、それはそうなんですが、あなたの美しさに目を奪われてしまって。もう、何なのよ。言いたいことがあるならはっきり言いなさい。高見ってやつと俺らの連れのモモが結婚することになっちまって。なんですって。いつ、どこで。今日の日没にある水神の儀式ってのと一緒にやるらしいんだが。私というものがありながら結婚ですって。頑固親父に話をするって約束したのに。許せない。高見のところへ行くわ。すぐに連れて行きなさい。おいおい聖樹。お母様、話は聞きましたよ。止めても無駄です。お母様、止めはしません。愛は奪うものです。私も参ります。お母様。さあ、ぐずぐずしない、さっさと飛ぶ。へい。遅い。もっとスピード出して。たく、なんで俺がこんな目に。文句言う暇があったら命削って飛びだ。静かにしろ。君まる、この者を連れ出せ。ああ、やってるやってる。さあ、高見さん。父。高見さん、遅かったではないか。何をしておったのだ。父上、大事な話があります。ほら、見てみろ、綺麗な花嫁だろ。かわいい。あらま、ダメだこりゃ。それでは水神の儀式と結婚式を取り行う。もう！さあ、高見、竜の玉を取り、水神となってこの娘を嫁にするのだ。でも高見さん、待って。早くしないか。ちょっと待った。聖樹。猿吉、あんた早く降りなさい。はいはい、さつきましたよ。はい、ご苦労様でした。バカ親子が揃って何しに来た。高見、これはどういうことなの。いや、私と結婚してくれるって言ったじゃない。それなのに。これは、その父上が。聖樹さん、落ち着いて。こんな結婚式ぶち壊してやる。聖樹。高見の嘘つき。何、あのバカ娘、何をする気だ。竜の玉から離れろ。誰か、あのバカ娘を取り押さえろ。こんな玉があるから。聖女、やめるんだ。聖女さん、竜の玉を守れ。あれに触れられたら、こうなったら私が水神になってやる。やめろ。水神になってこんな村ぶっ潰してやる。聖女。おしまいだ。危ない。まあ、君なら。よかった、もう大丈夫。なんだなんだ。見て、君まる、湖から水が。本当だ、すごい水が。このままでは村ごと沈んでしまう。聖樹。聖樹、来ないで。聖樹、やめるんだ。このままじゃ君の命まで。あなたと一緒になれないんだったら死んだ方がマシよ。バカなこと言うんじゃない。いや、
悪いのは僕の方だ。僕がはっきりしなかったばかりに君をここまで苦しめてしまって。高見選手、結婚しよう、結婚しよう、今ここで。本当？本当だよ。この竜の玉に誓うよ。僕の花嫁は君だけだ。高見、ごめんな、ごめんな。収まったみたいですね。ふぅ、あの坊ちゃん、やりゃできるんじゃない。せっかくの儀式が。まあまあいいじゃないですか。私たちはダメでしたけど、あの子たちならいい夫婦になりますよ。そうかもな。結局聖女さんが水神様になったんだって。しかし女は怖えよな。男がだらしないからいけないのよ。ほら、でも高見さんも最後は頑張ってたし、お二人が結ばれてよかったじゃないですか。おかげで桃は嫁に行き損なったがな、まあ、俺的にはオッケー。ふーんだ、私だって好きな人と結婚したいもん。高見、着替え持ってきて。はい、ただいま。竜の玉が。ねえ、ご飯まだ？ただいま。ああ、まあ、あれはあれで幸せかな。水流伝説。脚本千田正幸、演出岩波義和、出演君丸、尾形美美、お犬白鳥ゆり、きじめ奈良橋美希、田崎吉、上田雄二、高見緑川光、聖樹東間由美、高見の父戸谷浩二、聖樹の母上村のり子、兵士 A 小川雄一郎、A 氏 B 今村直樹、そして桃姫桑島宝子、以上でお送りいたしました。